皆さんこんにちは。日本にやっと戻ってまいりました。4ヶ月間日本にいなかったんですけどね、あの後、中東、まあ、一時ね、駐在させていただきました。その中で、まあ、そのあの後ですね、バーレン、オマーン、そしてオマーンからドバイ、そして最後トルコに行って日本に帰国しました。まあ、今回、6月の中旬にですね、日本を出発して、まあ、本日は10月の13日朝ということなんで、昨晩到着しましたけど、4ヶ月間ということで、ヨーロッパ、西欧、東欧、ここら辺に関しては、まあ、ほとんど今まで行ったような国々です。で、そこから旧ソ構成国ということで、まあ、ここからが初めて行く国が多かったんだけど、旧ソ構成国を訪問しまして、中東ということで、旧ソ構成国以降は基本的に初めての国が多かったわけですけど、無事に戻ってまいりました。現部で21カ国、未承認国家を入れれば23カ国です。どこに行ったかというと、6月の、中旬に、日本を出発して、まずはカタールのドーハ経由、カタール航空で、ロンドンまで行き、そのイギリスに関しては3回目の渡航、そして、そこからアイスランドを訪問したことなかったな、アイスランドを、訪問して、これが初訪問になりました。そこからずっと続く、例えば12年4ヶ月ぶりにオランダ、4年ぶり、5回目のフランスのパリ、そしてそこからドイツも4年ぶり5回目ということで、シュトガルトと、ミュンヘンですね、訪れて、その後オーストリア、これも4年ぶり5回目、ウィーンを訪問し、スロバキアに関しては12年ぶり2回目です。でそこから、ハンガリーに行きね、ハンガリーは6年ぶり2回目、そこからポーランド、これも6年ぶり2回目です。ここからが初めて行く国で、旧ソ構成国、まあ、ビザが必要なくなった国が多いので、行った国々っていうのはですね、まずは、ポーランドからベラルーシ、これは空路で往復しました。その後ウクライナに行き、ウクライナで2都市のオデッサと、キエフ、ここ2週間いましたけど、でそこからモルドバ共和国、これ1週間いて、そこからアゼルバイジャン、アルメニア、ジョージア、このジョージアに関しては2週間近くいました。アゼルバイジャン、アルメニア、それぞれ行き、そこから、アルメニアからカタールのドーハに行き、中東に入ってですね、でそこから、一度飛んでキプロスに行きました。キプロス共和国ということで、キプロス、北キプロス共和国、これも、未承認国家です。モルドバ行った時に、いわゆるドニエストル共和国という未承認国家を訪れて、2カ国ですね、今回ね、未承認国家を訪れさせていただきました。で、その後、ね、また、中東に戻ってバーレーン、そしてオマーン、ドバイ、そして最後トルコから、帰国しました。まあ、中東に関してはね、今回、まあ、他にもイランとかね、レバノンとかヨルダンとかイスラエル、いろいろ行きたかったんだけど、今回行きずじまいでした。ちょっと西欧でゆっくりしすぎたのもあって、東欧とかね、友達の誘いとかを受けて、で、実際そっちで時間が結構1ヶ月くらい、使ってしまったので、今回本来行くところであった中央アジア、カザフスタンとかね、キルギスとかウズベキスタン、カザフスタン、そういった国々に行けなかったんですけど、次回アフリカを行きます。その際に、中東の航空会社、今回カタールで行きましたけど、 NS とかいろいろありますけど、そういったものをまた利用させていただいて、中東で、今回行ききれいなところを行きます。そしてブルガリアで招待を受けているブルガリア、そして旧ユーゴスラビアの国もちょっと再訪したいところがあるので、そこを訪れる予定です。でその後ね、どこに、中央アジアに行って、先ほど言った中央アジアの国々を訪問したいと思っています。まあ、今回4ヶ月で、21カ国、未承認国家を含めて23カ国ですけど、無事に戻ってまいりました。私は、まあ、渡航、海外渡航のプロですので、危険回避は十分しますので、絶対的な自信を持ってます。なので、無事に戻ってきましたけど、これまたね、1ヶ月ほど日本に滞在して、そこから、南太平洋島しょ国、ニュージーランドに行き、ニュージーランド行ったことないですね、南太平洋島しょ国、フィジーは昔仕事で赴任したし、フィジーに久々に行って、そこからサモア、トンガ、バナナツバラ、ソロモン諸島などを訪問したいと思ってます。これが1ヶ月半から2ヶ月ぐらいを要する予定です。でその後年明け2月初めぐらいから、中南米周遊ということで、いわゆる、まあ、メキシコ、から入りね、そこからキューバとかガテマラとか、コスタリカ、パナマ、コロンビア、ブラジル、アルゼンチン、チリ、ペルー、パラグアイ、ウルグアイ、まあ、そういった国々を訪問したいと思って、ドミニカなんかもそうですね。
そうなりますので、まあ、しばらくまた日本にいますけど、また、来月には出発したいと思っています。では、皆さんね、久々に、アップさせていただきましたけど、まあいろいろありました。まあいろいろ考えると、私の中で、まあ、自分の祖母が亡くなったりとかね、その後南京虫にやられていろいろ大変だったんですけど、その後ウクライナのオデッサで左右確認したんでよかったんですけど、惹かれそうになりましたよ。信号無視で。それ死にそうになりましたけど、なんでこれは守られるんだろうと思ったんですけどね。その後、私のね、今まで仲良くしていた方が亡くなってしまった。これが本当にすごく悲しかったですけどね。まあ、お墓参りはね、させていただきます。とにかくまあ、これからまた、今まで撮った動画、まずその、海外でアップする動画っていうのは、そのままぶっ込んでます。だから編集ソフトを使ってないので、ちょっとね、至らないところもあるかもしれません。で、申し訳ないです。で、まあ、日本にいるうちはまた編集ソフトを使ってアップしていきたいと思いますので、楽しみにしていただければと思います。それでは今後ともどうぞよろしくお願いいたします。